どう50いい匂いする？お座り。50お座り。どう50はお肉大好きだからすごいんだけど、さいちゃんすごいんだけど。よーし、じゃあ作るよ。色変わってる。どのぐらいにいるの？ついまで食えるよ。そしたら何時間もかかるじゃん。なんで？ついがちゃんと煮えるぐらい。50？ 50？待ってんの、お座りして。すごい開く。待て。よし。すごい美味しそう。コジは？コジ食べないの？コジ美味しくない？コジ。
すごい、さいちゃんはめっちゃ食べてる。すごい、さいちゃん。コジュ、コジュ美味しくないの？コジュ好きでしょ？お肉だよ、コジュ。お肉。さいちゃんはめっちゃ。すごい、さいちゃんのがっつき。うわ、すごいんだけど。どう？さいちゃん美味しい？めっちゃ美味しいよね。なんで回ったの今。コジュ、どこに持ってくの？コジュ。あ、やっぱりコジュ、やっぱりコジュお部屋に持っていきたいの？コジュ、コジュ、はいコジュ、はいはいコジュ、はい。やっぱりね、コジュはお家で食べたいんだもんね。美味しい？コジュ、お肉美味しい？さいちゃんは軟骨美味しい？軟骨美味しい？わ、すごい。すごい。美味しい？すごい音してるよ、ゴリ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 。ゴリゴリゴリ食っちゃう。コジはあんまり好きじゃない。でもお肉大好きなのに、コジうまく食べれないのかな？臭いのかな？獣臭い。マッシュはするけど。わ、これい
でもコジ熊肉食べたことあるよね。なかったっけ、焼肉で。コジュはコジュはコジュはまだでっかい。お肉いっぱいついてんじゃん、コジュまだ。やっぱサイちゃんすごいね。1年半のブランク。何ブランクって。コジュ頑張って食べな。コジュの方が食いしん坊なのに、やっぱまだ子犬なんだね。うん